兄さん、はい、この度は宅建試験合格おめでとうございました。ありがとうございます。で早速なんですが、今回宅建試験を受けようと思った動機、きっかけを教えてください。もともと大学の方を法学部出てたんですけども、まあ、その法律の知識自体を生かした仕事もしたことがないので、まあ、せっかく親に行かせてもらった法学部なんで、まあ、形に残るような、まあ、国家資格っていう形で取りたいと思ったのと、旦那の、実家の方で宅建証を使った不動産の取引をするかもしれないっていう、少しでも役に立てればということで取ってみました。今思い出したんですけども、はい、事前のアンケートで、はい、実は旅行業務の、そうなんです、総合旅行業務取扱管理者の方を受けて合格しまして、はい、これもちょっと家の方で使うかもっていうところで取ってみました。で、今年2021年度は行政書士の方講座を、はいはい、今受けておりまして、ありがとうございます、はい、3年連続、はい、私の旦那も今年の、はい、社労士の方、はい、フォーサイトさんで受講させていただいて、ありがとうございます。動画の配信で e ライブスタディというですね、はい、私と受講生の方との双方向性のライブの講義があったんですけども、はい、そちらは参加あるいは後からご視聴になったりされましたか？どうしてもその仕事の都合でリアルタイムはできなかったので、後からちょっと空いた時間に見返すっていうところで利用させていただきました。 ありがとうございます。講義の印象あるいは講師の印象、はいはい、教えてください、はい、先生の笑顔というか明るいトークっていうのがすごい好きで、難しい勉強をするとどうしても身構えてしまうんですけども、まあ、その印象が和らぐので宅建士の試験に取り組むのもすごくやりやすくて良かったです。 e ラーニングシステムで道場破りというものがあったんですけども、はいはい、そちらはご利用になられましたか？もう道場破りメインでもうすごく勉強させていただきました。具体的にこのメニューをよく使ったなというものあります？ PDF のテキストなんかも通勤の合間であったり、まあ、仕事のお昼休憩であったりとか、まあ、ちょっとした時間でも自分のスマートフォンで見れたので、それはすごく助かりました。あとですね、学習期間時間的なものをお聞きしたいんですけども、はい、直前期これぐらい勉強したというように期間や時間のことを教えてください。はい、本格的に勉強を始めたテキストを開いたのが、まあ、6月からで、まあ、試験が10月ですので、まあ、半年ないぐらいでして、6月から8月ぐらいまではそこまでちょっと勉強の時間が取れなくてですね、1日に30分か1時間あればっていうところでして、で、まあ、直前期になってきますと会社の帰りとかに喫茶店とかインターネットカフェとかを利用しつつ、1ヶ月前ぐらいでしたらもう1日 3、4時間といった感じで、まあ、直前に詰め込んだというか、はい、そういう時間を取りました。そうだったんですね、はい、宅建試験実際に受験されたわけですけども、この科目に一番注力した科目は何かということと、はい、まあ、実際に何点だったか教えてください。はいはい、まあ、法令上の制限とかそっちの方が配点としても大きいと思うので、そちらに時間をかけました。はい、法令上の制限は8点の配点があるんですけども、はい、何点だったか覚えてらっしゃいます？まず全体の点数が50点中の41点、はい、素晴らしい。取りまして、はい、法令上の制限は6点かそのあたり7点か、はい、うん、理想ですね。そうですね、はい、ということはもう合格発表までは、はい、ある程度精神的には安定して迎えることができた感じですかね。はい、はい、そうですね。あとですね、まあ、宅建試験に今回合格されまして、今後の目標ですね、はい、もちろん資格試験でもいいですし、はい、それ以外でも何か目標ってありますか？はい、21年度行政書士試験合格っていうところで、まあ、これから勉強に励んでいきたいところではあります。なるほど、ありがとうございます。改めまして本日はお越しいただきありがとうございました。はいはい、ありがとうございました。そして本当に合格おめでとうございました。はい、ありがとうございます。資格試験っていうのは自分自身の戦いだと思いますので、自分自身に負けないようにそれぞれに合ったやり方でゴールを目指していただければと思いますので、頑張ってください。